皆さんこんにちは、ナレーターのはるかです。今回は、池袋線 Y 線巡り乗車体験の後編です。前編では、ツアー開始から池袋駅まででしたが、後編では、その続きからツアー解散までとなります。今回も Y 線に泊まって風景を楽しんでいただければと思います。それでは、最後までごゆっくりとお楽しみください。それでは、後編に参りましょう。池袋駅7番ホームから発車です。撮影に使っているカメラがバッテリー切れのため、Google Pixel 8 Pro で撮影となります。前編では、車窓や走行音をお楽しみいただくため、営業区間を走行する際はほぼノーカットでお届けしていましたが、後編では、駅を通過、停車するところだけお見せします。ご了承ください。お待たせいたしました。この電車は、現在池袋4番線を出発し、上田彦根筋方面に向かって走ります。途中ダイニングなどを行う際は、その都度ご案内をいたします。また引き続き、記念写真の撮影は行っていますので、ご希望の方は1号車、または4号車へお越しください。しばらく4線形をご堪能ください。まもなく東長崎駅に到着しますが、通過待ちのため待避線に停車します。東長崎4番線ホームですが、東長崎駅4番線は下り方面に出発をすることができます。本日は時間の都合上折り返しはございませんが、第2回 Y 線ツアーがもしありましたら、そちらも盛り込ませていただきます。それでは、東長崎駅を発車します。
それでは、6000系と並走バトルです。ここでは3分ほど運転停車します。大泉学園駅を過ぎると、速度が落ちてきました。に到着いたしました。次は高野駅4番線に向かいます。電車が動きます。ご注意ください。それでは、宝谷駅の折り返し線に入っていきます。
ます。それでは、宝谷駅 Y 線からの雰囲気をお楽しみください。それでは、宝谷駅 Y 線を出発です。電車が動きます。ご注意ください。清瀬駅に到着しました。清瀬駅には前編では行きませんでしたが、Y 線があります。清瀬駅に到着いたしました。これより本日6番目の Y 線にご案内いたします。それでは、清瀬駅の折り返し線に入ります。お立ちのお客様ご注意ください。電車動きます。
それでは、清瀬駅の折り返し線から見た風景をお楽しみください。夜間停泊に使用しており、2、3、4番線から出入りできる構造になっています。お客様には日頃から鉄道輸送にご理解いただいており、感謝しておりますが、ダイヤ乱れが発生した場合、所沢駅が清瀬止まりとさせていただき、この Y 線を使ってショートカットし、ダイヤを正常に戻る作業を行っております。理解をご理解がされたこともあるかと思いますが、ご理解をお願いいたします。清瀬駅は実は車両の間では取り残された駅として話題になっております。池袋駅から所沢駅間で唯一1970年に橋梁したとなってからは53年間発災と我々じゃない駅となっています。北口側にペデストリアンデッキができた以外、駅舎、ホーム、配線、すべてが手つかずのままです。駅前ロータリーを見ても昔ながらの街並みが続き、バス路線も非常に多く、すでにバスが走っている風景となっております。こちらの入れ替えは14時5分頃、入れ替え開始となっております。入れ替えの開始まで発車までしばらくお待ちください。それでは、清瀬駅に戻ります。清瀬駅に戻りましたが、なぜか上りホームに到着しました。この音は折り返すようです。発車までしばらくお待ちください。当日進行方向を切り替えるたびに席を移動していました。10回以上流行ったと思います。清瀬駅を発車します。
ます。ご注意ください。西所沢駅の1番ホームに到着しました。ここで4000系の撮影会のため一旦降ります。西所沢駅で降りました。5分間隔で行き先表示が変わるので、それぞれ撮影しました。ゆっくりご覧ください。まずは、通勤準急西武球場前駅表示です。4000系では通勤準急の運用に入ることはまずありません。かなり激レアと言える表示ですね。側面は種別表示のみです。それでは、5秒間隔でいろいろ画像をお見せします。一時停止しながらゆっくりご覧ください。
4000系の撮影会から戻ったら、西所沢駅にある折り返し線へ向かいます。それでは、西所沢駅の折り返し線からの風景をご覧ください。停車した後すぐに発車をし、小手指駅へと参ります。アンケート用紙は、降車した後に回送電車の車内でスタッフが回収をいたします。アンケート用紙は座席の上に置いたままご降車をお願いいたします。アンケート用紙は座席の上に置いたままで降車をお願いいたします。それでは、小手指駅に戻ります。池袋線、マイル線巡り乗車体験にご参加いただきまして、誠にありがとうございました。電車は2分ほどで小手指駅に到着をいたします。先ほどもご案内いたしました通り、到着後すぐに回送電車として武蔵ヶ丘車両基地へ参ります。速やかな降車にご協力をお願いいたします。またお降りの際はお忘れ物、落とし物、なさいませんようご注意ください。本日は慣れないスタッフでの運転により一度通らなかった点も多々あるとございます。またのご参加をお待ちしております。本日は誠にありがとうございました。どうぞお忘れ物のないようにご注意ください。まもなく小手指駅に到着をいたします。4番ホームの到着です。お出口は右側です。お出口は右側です。
それでは、最後に、いただいたものをご紹介します。ゆっくりご覧ください。まず受付の時にいただいた名札ケースです。ツアー参加の時は身につけていました。乗務員室後ろ席の方は、赤いストラップで、カードの左下にプレミアムと表記されています。裏返すと、自分の座席が示されています。続いては、Y線乗車証明書です。ソフトケースに入ってます。上の部分を拡大しています。今回巡った Y 線の場所と番線を表示しています。下の部分は4000系の写真が掲載されています。夕日が映る風景がとてもぴったりですね。裏面は運転時刻表になっており、どのように巡っていったかなどが掲載されています。こちらのカードは、座席のテーブルに置いてあったものです。記念にいただきました。裏面はこちらです。SNS で池袋線は線巡りとハッシュタグをつけたのは、このカードに記載されていたからです。続いてはビニール袋に入っているグッズをお見せします。こちらは浮世絵を使ったマナーポスターのティッシュです。駅や車内などに掲示されているマナー広告ですね。その中の一つ、電車のイラストとレールくんとスマイルちゃんがあしらわれたものを開けてみると、4色の付箋でした。電車のイラストがあしらわれていて可愛いデザインです。続いてはフリクションペンです。書いてこすると消える不思議なペンです。続いてはこちらの封筒。ニュースリリースにも載っていたと思いますが、トロリ線です。パンタグラフと接触して電気を送る線のことを言いますが、それをカットしていただきました。これは重しとして使えるので大切にします。それではそれぞれ撮影しましたのでゆっくりご覧いただければと思います。今回いただいたものは以上です。最後までご覧いただきありがとうございました。幻のように近づくと消えるときは遠くで眺めてるだけなら深い闇に包まれくじけそうでも